皆さんおっすにちは。フレックスハイエース埼玉店、YouTube のお時間です。すごいホットな1台今日は紹介したいと思います。新型です。ワゴン GL の、ガソリン肉のなんとバージョン5です。まずは新型、何が違うの。新型から純正で、LED のフォグランプがついてます。あとは定番の、安全装備、セーフティーセンスだったり、パノラミックビューモニター、あとインテリジェントグレーランソナー、こういうのもしっかり入ってるんで大きいお車ですけど安心してお乗りいただけます。まずこのお車、1.5 インチ、約4センチローダウンしてるんですけど、それプラスでエルミノラインのオーバーフェンダーで、これで、プラス1インチの、ローダウンした効果が生まれてます。で、グランデの、17インチ、これ履かせることによって大きいアルミで、さらに狭く見える。で加えてこのナスカーのレタータイヤで、足元ワンポイント白のレター入れて、可愛いかっこいいおしゃれハッシュタグ全部つけられるような足元になってます。白いボディってなんかもっと高級感、清潔感あっていいですか。そのまま定番のデジタルインナーミラー、クリアランスソナー、こういったところもちゃんと入っているので、新型盛りだくさんの、お車です。テールが、フレックスオリジナルきらめきレッド、白にちょっとこの中のこの赤ラインがあることによって、でスモークレンズだし、なんかかっこいいですよね。はい、安定のパワースライドドア、そしてバージョン5、これです。本当に高級車の2列目なんじゃないかっていう、このボリューミーなシート、座り心地のいいシートがまず2列目にあります。そしてその後ろ、2人掛けの高級感のあるボリューミーなシート、ゆったり 1,2,3,4,5,6,7 座って3人座れちゃいます。例えば紅葉が綺麗なところだったり、お花がいっぱい咲いてるようなところ、後ろの人ってその後ろの景色をずっとこのまま見れるんで、すごいなんていうの、観光向きというか、そういった設定のお車です。でちゃんとシートベルト2点式のカチャってあるんで、走行中も OK です。ラゲッジスペースとして使うこともできます。4列目って、純正のワゴンのシート、確かにここらあ辺までるんで結構狭いんですよね。でそれを解消する、7人ゆったり乗れて、さらにラゲッジスペース取れるっていうすごくいい内装仮装です。これがバージョン5。さらにこのシート、これ取れます。ここにこう手で回してこれを取ってもらえば広いです。とてつもなくアルファードとかそういうミニバンとかって、人乗れるけど荷物置くとこないっていうのが多いじゃないですか。だけどハイエース、ワゴンのしかもバージョン5ってこんだけ人乗ってもこんだけ広いスペース取れます。荷物置けます。大活躍間違いなしなんで、皆さんぜひご来場ください。もうちゃんと床張りもしてますからね。汚れたもの置いてある人もさっと拭けるし、重いものだったりも強度あるんで置けます。はい、いかがだったでしょうか。どうでしょうかね。いかがでしたかいかがでね。しょうか。ただ新型でバージョン5、なかなか手に入らない代物だと思いますので、気になった方、ぜひ埼玉店ホームページ、インスタ、LINE の URL が、概要欄の方に貼ってありますので、そちらから、詳しい情報だったり、お問い合わせいただいても全然構いませんし、あとはお電話や、メールなどでも、ご連絡お待ちしております。ぜひぜひ皆様の、ご来場心よりお待ちしております。ご視聴いただきありがとうございました。おっす。